で、なんか、こっちからでも、あ、気づいた俺やでって言うわけにもいかないんで、待ってたら、その女子高生2人が、電話で、高校にいた、その仲間の女子高生2人を呼び出して、今、女子高生4人が、そうですね。いや、なんか、小学生レベルの下ネタも。ああ、いい。でもさ、今、どうなんやろな。そうやってさ、なんていうの、見てる側的にはさ、女子受けせんねやろなっていうとこまで含めて、いい？ああ、まあ。どうなんそれ。